俺めちゃくちゃくしゃみ可愛くするの得意なんだよね、俺。マジでいつもやってるしね、くしゃみするいつも、とき。そうですよ。俺結構放送でくしゃみ可愛いなって言われるんで。そうだったの本当に。初耳そうだけど。なんだ。あれ全部作ってる。そうなんですよ。マジかよ。ちょっと待ってくださいね。いいよ。今、スイッチ入れてます、今。スイッチ入れてスイッチって。くしゃみスイッチ。くしゃみスイッチ入れちゃって、来るな。スイッチが。おあれ大丈夫？間違えて違うところから出るのやめてよ。下から出るのやめてよ。下から出ねえよ、お前。あれやばい、緊張してるかもしれない。スイッチが入らない。あれあれあれそれは、いかん。いかん。あ、やばい、これ出れない。なんでだもう出ないならもう無理やり、もうキラキラみたいな演技で、演技でやっちゃって。出ないなら。演技で演技でやっちゃって。演技うまいじゃん。そんな俺やらせみたいなことできない俺。やれやれ。そんなこと、プライドが許さない。そこは真面目なんだくしゃみ界の王のプライドが。なんやねん、それ。絶対いらない称号だろ。ここやりきらないと。おあ、ちょっとみんな、なんか、生やし立ててなんかいけそうな感じして。はやしたって言ってくしゃみって生さで出る。死んだージェルくんじゃん、今のめっちゃジェルクに似てた。今、ジェルくんじゃんめっちゃジェルク、俺みたいだったね。すごい。すごい。すごい。やっと出た、本当に。どっちがジェルクになるか今どっちだったの本当に。さとみくん本当に。いや、俺だよ、今の。俺。いや、俺やってないよ。なんそう、今俺がちょっと可愛かっそうなのた可愛かったでしょそうジェルくんだと思った。違う可愛くはなかったけど。あれ草しか生えねえ。草。いや、俺っすよ、今やったの。なんで笑ってんだよなんでみんな当然のように騙されてんの俺っすよ、やった。マジで言ってるそれ。俺だよ。さとみくんじゃないよ。さとみくんもなんか当然のように無反応だったから。ああ、俺だよ、つって。やば影武者が役に立ったな、たまには。やばマジ待って、本当に半信半疑なんだけどジェルク。もう一回いや、やってみて。ほんと。ちょっと待ってください。そんなできるもんなのできます。やば。さとみくんかと思った、マジで。ティッシュ鼻に入れすぎてなんかもう入れてる側の目から涙出てきてんだけど、今俺。やっぱめっちゃ似てた。やって。顔のシール。なんて言ってるのそれ。何言ってんだエクシュンだよって言ってる。なんであね、一瞬だよ。あ、本当だわ。趣味の中にもさとみくんを入れるそのプロフェッショナル精神。すげえわ。すごいあね、ジェル君。プロサトミです。プロサトミ。プロサトミプ。ロサトミなんだね。プロフェッショナルさとみ。そうそう。はい、じゃあ電話渡しちゃって大丈夫ですか？あ、お願いします。はい、わかりました。ちょっとお待ちください。緊張してきた。やば。えって言ってて、えって今。もしもし。もしもーし。誰だ？誰だ？いや、そうなの羊の皆さんですか？誰だ誰だよ、誰だよ誰だよ。ほこやいつかあなたの笑顔によいつかのぞみの笑顔によく似た女の子とのぞみちゃんストップリだよこんばんはのぞみちゃん。泣いてるのぞみちゃん泣いてる泣いてるのぞみ泣くなよのぞみ泣くなよ福山ありがとうございますのぞみちゃんね。ごめんねストップリのこと好きでいてくれてるんでしょ？お母さんから聞いたよ。本当ですか？かわいい。やばストップリのどこが好きなの？もう全部好きです。うわーかわいい嬉しいいやー嬉しいなじゃあメンバーだったら誰が好きなの？もう選べないんですけど、選んでいいよ。箱推しは、
ルートくんなんですよ。言っちゃって、言っちゃって。会話して。のぞみちゃんですか？いつも応援してくれてありがとうございます。今日ね、お母さんがメールくれたんだけど、はい。すごく話せてよかったです。これからもね、ストプリのことをよろしくお願いします。お願いします。お友達にもはい。僕たちのこと紹介してね。はい。洗脳のようになすげえ。まるで。すごいな。 5人以上に紹介してくれたりする？怖いんやけど。お前怖いな、やっぱり。怖い怖い怖い。 1万人ぐらい紹介してくれないかな。怖い怖い怖い。怖い怖い。欲張りだな、ルートくん。お前、すごいな。ありがとうございます。福山もいるけど変わるあれ変わった方がいい？変わる大丈夫です。ひどいな、のぞみ。のぞみちゃん。のぞみちゃん。のぞみちゃんありがとう。バイバイ。バイバイ。ありがとう。いやー、泣いてる。いやすごい嬉しいね最後なんか1万人に紹介してた。ないよ。1万人って。ねくりしたもう1万人増えたかもしれ獲得しちゃない。ったな、のぞみって名前やしな。のぞみを叶えてくれるな。うまいこと言ったな、今の。